はい、豊田真心です。今日からまた第2回目少年演楽と集団塾やっていきたいと思います。やっていきます。まあ自分はね、少年演楽はたくさんやったことあるので、まあ50、まあ通算50回ぐらいは40回やってます。ドラクエ、まあ5は以上はやってませんけど、まあそんぐらいはやってます。やっていきます。ではやっていきましょうか。キッズで見ましょうか。まあヤンガスです。はい、あれです。はい、まあしっかりもう全部作っていきます。少年ヤンガスと集団城を始めます。はい、はい、わかりました。了解です。了解しました。ここはとある世界のとある大陸、パルミド地方と呼ばれるところのさらにさらにとある場所。このパルミド地方のあたりでは、ヤングライオン団と呼ばれる盗賊団が活躍していました。盗賊団を率いるは首領ヤンパー。そして彼には一人の息子ヤンガスがいました。ヤンガスはまだ10歳を超えたばかり。盗賊団の仕事にはあまり連れて行ってもらえず、いつも留守番の日が続いています。いつかは自分も立派な盗賊に、その思いは募るばかり。そんなある日、盗賊団のみんなが仕事を終えて帰ってきたようです。ヤンパーの手には怪しい壺が。ヤンガスはなぜかその壺がとても気になるのでした。果たしてこの壺には何が。おい、ヤンガスいいか。俺は疲れたのに人呼びしてる。この壺には絶対触るなよ。いやいや、やっぱ、カタカナでおしまいって。はい、はい。グワーグワー。正直悪いが、お前はまだ留守番なの。出てったら足で持ってた。あ、お願いします。反応で。憧れの股なんで、ヤンガス。だってそうだよ。はい。おい、忘れちまったか。サウナで回ってしまってよかった。留守番してくれよ。そうだか聞いないか、ヤンガス。実は折れちゃうんだな。デートのやつ。お前はいたんか、ロビーさん。はい。いきますか。調べた。あれからおでくるし。はい。倒す。はい。壺から溢れた光がヤンガスを包み込み、その姿を盗賊団のアジトからかき消していきました。それからどのくらいの時間が経ったのか、ヤンガスが気づいた時、辺りには見たこともない風景が広がっていたのでした。ここは一体どこなんだろう。あてもなくさまよい歩くヤンガス。しかし森は深く、なかなか出口は見えません。もう
どのくらい歩いたのか。やっと光が見えてきました。なんて大きな木なんだ。森の中にそびえ立つ大きな枯れ木、その根元には裏がありました。ヤンガスは意を決して村へ入るのでした。待った子、どうだったっぽいんだ。あれ約束した子じゃない子ね。この時間にここに来た人間ってことはきっとあの子の友達だもんね。こんにちはっぽ、君はあの子と同じ外の世界の人間だっぽね。あの子はまだっぽが、そうすると時間なのっぽ、ね、もう時間がないっぽ、始めるしかないっぽ。北側に大きな木がある、それでそこに行くよ。はい、僕に最初に言ってる僕、村の北っぽよ。人に急いで、もう、こう多いな。こうが多い。こう。めっちゃこい。ちょっと行きますか。めっちゃこう。こうばっか。はい。よし。よし。はい。ほっぴ、はい。はい。やばい。はい。十五。お、こいつは。あれいない。わさぽぴって一人入っちゃった？別の手、別の手を見つけ。うん。よし、行こう。行こうか。よし。まあ、実況では、まあ、実況では2回目かな。まあ、ライブで一応やったんだけどね。まあ、動画でもやりながら、やります。うん。この作戦は違わないと知ってるはずだった。だね、君はあの子と関係なかったりする。やってみると僕、早く知ったもん。もう本当に違わないの、こう。実は人間が一人、この、その人たちの中の地下牢に捕まっているのを僕は親父を助けるために、その人間の力をどうしても変えたいのか。人間、地下牢から逃がすのに協力してくれないのか。わかりました。どうするんですか。はい。助けよう。行くよ。きっと居眠りしてるからシャンさんだ。オッケー、成功。行きましょうか。行きましょうか。ヤンガスは自分は大好きですね、このゲーム。グーグー。牢屋の見張りがいるぽんね、やはり居眠りしてるみたい。はい。はい。とる。おじさん。鍵は。ちゃんと犬目、ちゃんと見張ってるかな。この人は人間の長年を来たぽか。まさに、やがてここは逃げるぽよ。やがてやがんぽ。ほら、お前はさらに起きるぽ。やばい。やばい。電力疾走、電力疾走。あ、しまったぽ。ヤンガスって頑張って逃げるぽよ。一目線でずっと逃げ出した。逃げ出した。歩道だぽ。ハマるぽ。行き止まりですぽよ。やばい。捕まったし。なんとヤンガスはたくさんの兵士に捕まってしまい、そのまま牢屋へ連れて行かれてしまうのでした。
怖い。君、大丈夫かい？その男は通年と名乗りました。ポッピの言った通り、彼もまたこの世界に迷い込んできた人間のようです。いや、ダンジョン、ちょっとだけホッとするヤンガス。次のダンジョンのマスターとして、なんで捕まったの。はいはい、教えますよ。そうですね、知ってるのか。そうです。はい、うざい、やっぱ静かにしてる。怒られた。うんうん、とりあえず聞いてる。もう絶対本人です。ゲホゲホ。まあ、まあ、力した人間はやっぱり、まあ、悪いやつ。うん、来た。来ました。ヤガス、無事っぽか。ごめん、気球ヤガスまで捕まっちゃったぽ。僕はたっぷりお説教食らったぽよ。そう。ほん、チャンス。いや、のんきに、挨拶しとる場合か。よくここでバレなかった。いや、そこあったやろ、絶対。そこで一緒にポッピーに あったやろ、絶対。はい。少し休憩するっぽか。うん。あの、壁の穴、ほんとに。なんで壁でしょ。当たりっぽいよね。おお。レンガ。壁のレンガが一つ、また一つと外されていきます。あれ。なんと、壁から一人の女の子が現れました。彼女はゲルダと名乗りました。あ、村外れの井戸で見つけた抜け道を抜けてやってきたようです。気づかれないうちに逃げるわよ。さっさとしてちょうだい。ゲルダは穴に消えていきます。よし、ここは彼女についていこう。トルネコも穴に入っていきました。こうしてヤンガスたちは誰にも気づかれずにチカロウから逃げることができました。なんで気づかねえんだって話が。はい、どうこう。あはい、よし、一応ね。はい。セルダンジョンマスターでしょ、あなた。まあね。はい。はい。いきますよ。はい、します。そういうならしてきます。よし、頑張るぞ。それじゃあ行こうか。いきますよ。窓足の森。優しいな。優しみの。優しみだな。8回飛びぐらいの。どうぞ、ぜひ、はい。はい。はい。パンか。うい。パン。はい。あ、これはもう、
この倉庫なんで、なんでパンになったのかもしれないの。パンになったんだよ。おにぎりとかダメなの。まあいいや。パン下に落ちる。あ、足元に落ちるってもう嫌だよ。はい。はい。いきます。2階。行こう。行きましょうか。おっと。はい。スタートを押してこう。よし。これ。よし。よし。はい。次は、やる方がいい。よし。昔はやってたからなぁ。ラリフォ使わずにやったらなぁ。やっぱり。やつです。オッケー、先に急ごうよ。はいよ。ただ、ここにも、慎重に。いろんなレア武器とかもありますからね、ヤンガス。お、剣。よいしょ、剣。はい。よいしょ、剣。よっしゃ。よし。あ、よいしょ、こっちか。こっちのところか。モンジャか。え、モンジャって天使風無理かな？いけないっけ？いけないのか、いけんのか。そこはだって20で行こうよ。何だ、何来た。作戦変えとこう。自分まあ、まあ、仮面室はあんまね、好きやな。なんか肌が変えてなかった。よいしょ。ないかな？ないみたい。いや、よし。剣。よーし。いきます。はい。よいしょ。ごめんなさい。おお、や。OK。なるほど。さっき。まあ、とりあえず、やるか。はい。やっぱり、どうしようか。というわけで、はい。ヘブスじゃ無理やんな。すみません、一体どこにいるんだ？なんだ、漂ってるよ。お、はい。なんだこいつ。侵入者返すな。返さない、永遠に。ほほ。こいつは危険だ。下がるんだ。トルネコが叫びます。さあ、不思議のダンジョンマスタートルネコの出番です。うん、いやいや、これでここに弱くヤンガスさんも来て。
お、大丈夫。いいよ。大丈夫でしょ。あ、もう、弱っ。弱い、弱いだ。こいつはかなわん。そう思った魔物はヤンガスの方に向かっていきます。危ない。なんとトルネコが魔物に体当たり、どうやら足を痛めたようだ。ここは一旦地上に戻ろう。ヤンガス、このリレミトの巻物を読むんだ。ヤンガスが巻物を読み上げると、二人の姿は光に包まれ、リレミトの巻物って消えてしまいました。一緒なんかな、読むもの。あ、終わった。諦めて帰還した。はい、無事でよかった。どうやらつ、そういうのが嬉しそうに。大丈夫だったのか。顔よ。海。やられちまった。はい。そうか。はい。はい。はい。やられる。よし、じゃあ今回はここで終わりますね。1回目で。また。次の動画でお会いしましょう。ありがとうございました。